はい、ということでどうも皆さんこんにちは、レオです。はい、いやー皆さんね、元気してますか？始め方雑かっていうねコメントも来そうですが、いやーということでね、本日もですねプロ野球スピリッツやっていきたいんですけど、あれなんか山口俊がなんか横浜のユニフォーム着てないですか？あれなんか、マートンがいるし、なんか山田哲人が背番号23になってるし、あれ岸がライオンズのユニフォーム着てるし、マイケンがいるしって、はい、もう茶番はやめよう、長すぎたわさすがに。はい、ということでですね、もう皆さんお気づきかと思われますが、私今回ですねプロ野球スピリッツ2015 開いております。はい、あー若いですね。あ、まだ五十嵐さんがソフトバンクのユニフォーム着てますよね。いやあ、糸井もまだオリックスにいる時代、そして大谷翔平がまだ日本にいる時代ですからね。皆さんこの時代のゲームをなぜ今開いているのかと、申し上げますとですね、今回からですねちょっとちまちまと上げていこうかなと思っているですね実況のシリーズを、撮っていこうかなと思っております。はい、その名もですね松坂世代がお送りする松坂世代の最後の挑戦、やっていきたいと思います。ということでですね、本企画の説明にまず入るんですけれども、今回使用するゲームはもちろんこの2015版でございます。そして、モードとしてはペナントレースモードでございます。はい、そして今ですね、まあ、初めから続きからっていうのがあるんですけれども、こちらの続きであらかじめに作っておいたこちらを使用していきたいと思います。で、編成をした上で何だっけ、まあ、開幕戦のところまで進めております。はい、なんで開幕戦からちょっとですね松坂世代の最後の挑戦を、お届けしたいなというふうに思います。で、使用するチームは、まあ、ご覧の通り埼玉西武ライオンズということで、まあ、一回ねこちらを開いていきましょう。はい、ということで開幕という感じになっておりますが、はい、こちらですね、こちらがお送りさせていただきます松坂世代のチームでございます。はい、では見ていきましょう。はいね、皆さんもうねお気づきかと思いますがね、松坂世代最後の挑戦と題しまして、この2015版に収録されている松坂世代の選手を、まあ、一チームにかき集めたチームとなっております。はい、なんともロマンがあるのか無謀なのかちょっとよくわからないですけれども、いやーもうねこれはねもう本当俺実況でやりたかった企画なんですよ。本当に松坂世代でこうペナントを進めるっていう実況を一回やってみたくて、で今回ちょっとねいよいよやってみようかなと、はい、思いまして、今回から始めていけたらなというふうに思います。これがね、まあ、企画としてはですね相当長い企画になるんじゃないかなと思っております。まあ、なんせ今回ですねなるべくですね自走車でやっていこうかなと思っております。はい、というのも、まあ、明らかこのチーム能力が他のチームに比べると落ちているので、どうしても自走車じゃないとちょっとねその差を埋めれないんじゃないかなと思い、今回自走車でやっていきたいと思います。そしてですね、なんといっても松坂世代2015年に収録されている松坂世代全員をかき集めたんですが、結構再出場できるかできないかレベルの最低限の人数しかいなかったです。はい、こちらね見ていただければ分かると思うんですけど、はい、DP が壊滅的3人しかいねえ、いややばいっしょ、さすがにやばいでしょ、2軍3人しかいねえってやばいでしょこれね。こんなねメンツですけれども、はい、まあ、ただこれでねやっていけたらなというふうに思っております。はい、さあということなんですけれども、まあ、今実況なんですが、まあ、松坂世代の選手たちでやるというのが一つで、そして今回使用するチームが西武ライオンズとなっております。まあ、これなんで西武なのかっていうと、
結構西武は松坂世代が在籍していた選手が多いといったチームで、結構ね松坂世代関わってるんですよ西武がね。ざっと見ていくと、この松坂大輔を筆頭に、ウルフもそうですし、エグサもいましたね。エグサ投手、長田投手もいましたし、あとは野手でいくとですね、まあ、ひとりさん、もちろんひとりさん、引退試合が懐かしいですけれども、そして直人さんですね、渡辺直人さん、そして竹原選手もそうですね。竹原選手も最後西武にいたっていうのもありますし、あとは上本選手ですね。上本選手も、西武の生え抜きですね、生え抜きの選手でございます。そしてキム・ショウさん、キム・ショウさんだ、そして木村翔吾選手、こちらの選手もですね、最後の最後ですね、本当に、引退をする前ですよね、まあ、クリケットに転向する前に在籍していた日本のチームというか、まあ、野球チームが、まあ、西武ライオンズだったと、ね、いうこともありますし、こちらの上、ね、皆さん懐かしいかと思いますけれども、山崎選手でございます。隠し玉の山崎かもしれないけど、ちょっとね、うる覚えですが、隠し玉の山崎選手も西武に過去在籍していたということですし、なんといってもね、今2軍にいますが、はい、ゴメス後藤ですよ。ゴメス後藤ももともとは西武で、しかもあれですからね、松坂と同じ横浜高校出身ということで、いやー、いいですよね。なんかこういった西武ゆかりのあるチームなわけですよ。チームというか、まあ、世代ですね、はい。まあ、それでいうと結構横浜もね、結構いろんな選手いるんですけども、まあ、やっぱり松坂大輔が、ね、最初に入団した西武っていうチームでやれたらなっていうのも思いますし、なんといってもやっぱりね、松坂投手が西武に戻ってきたっていうタイミングもありますので、はい、現在撮ってるのが、まあ、2020年の1月なんですけど、はい、まあ、なのでね、このタイミングでまあやれたらなというふうに思います。はい、ということでやっていきましょう。そして一つね、皆さん疑問に思われているのが、西武の選手たちはどうなっているのかということなんですけれども、実は西武の選手たちはですね、まあ、各球団に散らばっております。はい、ということでですね、こちらになるんですけれども、まあ、結構ね、まあ、他のチームからトレードで一応持ってきたりとかもしたんですけれども、どうしてもやっぱり人数的にも少ないし、各球団に散りばめた選手も何人かいるんですが、一応バランスを取るためにですね、2020年現在で引退した松坂世代以外の選手と、まあ、戦力外になった松坂世代以外の選手に関して、括弧西武ですね、括弧西武の選手に関しては、まあ、所属球団が決まっていない選手に限っては今回、入れてません。はい、そうですね、基本的には移籍したチームの、まあ、チームにしたりとか、まあ、だから野上投手だったら巨人とか、秋吉投手とか浅村選手とかは楽天に行ったりとかしております。で、牧田選手も楽天かな。はい、で、今現在西武にいる選手たちはどうなっているのかというと、まあ、バランスよりも多分ね、ゆかりの地に飛ばした記憶があるどちらかといえば、まあ、バランスも考慮してるんですけど、関わりのある球団、まあ、例えば地元が、まあ、大阪とかだったら大阪のチームとか、北海道だったら北海道のチームとか、そういう感じで分けてたりもします。はい、なのでこちら山田遥、そして水口大志選手、まあ、この2人は、まあ、九州出身ということでこちらになってたり、あと山川選手もいますね。はい、こんな感じで飛んでおります。で、こういった感じで各球団にちらほらいらっしゃいます。はい、で、あと、まあ、外国人選手に関しては、まあ、戦力外になっていない選手、まあ、ほとんどメヒア選手しかいないんですけれども、まあ、メヒア選手も、まあ、バランスを考慮した上で他のチームに移籍させております。はい、なので、今回の実況なんですけれども、一応松坂世代最後の挑戦と題打っておりますが、ね、
結構ねじ曲がった球界で戦うことになっております。パラレルワールドの NPB で戦うことになるんですけれども、まあちょっとねできればやりたかった企画なんで、まあ、普通にエンジョイしながらやっていけたらなというふうに思います。あわよくば優勝日本一目指せたらなというふうに思います。まあぶっちゃけ言ってこのねチームじゃちょっとね日本一目指すの難しいと思いますし、あとね先に言っとくね、俺バッティングめちゃくそ下手だから、はい、バッティングめちゃくそ下手だし、ピッチャーで操作してる時も打たれる時はめちゃくちゃ打たれるんで、正直期待しないでください。はい、なんとかねやっていけたらなというふうに思うので、はい、であとねもう一つ言うと、俺今回この実況に関してはほとんど編集しないです。はい、多分一番最初は企画説明とかいろいろあるんで編集の手が加わってると思うんですが、この後はできるだけノーカットでいきたいな、うん、できるだけノーカットでテンポよく撮影していけたらなと、撮影していけたらなっていうか、まあ、お届けできたらなというふうに思います。はい、ということでですね、早速やっていきたいと思います。開幕戦ですね、オリックス対ライオンズ開幕戦、懐かしいな、この時代中島裕之がもう帰ってきた年ですよね。いやーね、4番、はい、ということでですね、まあレギュラーもね軽く紹介していけたらなというふうに思います。1番は、森本ひちり選手でございます。まあファイターズ時代1番を打っていた印象もございますし、首位打者に手が届くか届かないかぐらいの選手だったので、1番チャンスメーカーとして出ていけたらなと思います。そして2番渡辺直人選手ですね、いぶし銀、そしてバントを持っているということで、まあいぶし銀という特殊能力ないんですけど、まあ、やっぱり2番がねイメージ強い方いっぱいいらっしゃると思うので、直人さん2番にいたしました。そして3番には村田選手ですね、こちら村田選手をですね3番に起用いたしました。結構ね難しいところではあるんですけど、まあ3番にそこそこ打てて、まあ、長打打てる選手置きたいなっていう考えをも私持ってましたので、3番に起用いたしました村田選手です。まあイメージないと思うんですけどね、やっぱ他の選手の方がパワーあったりとかいろいろあるので3番にいたしました。はい、そして4番は松坂世代エルドレッド選手でございます。はい、このエルドレッド選手も松坂世代の一人でございます。今回外国人選手も一応入っております。はい、まあ見てればわかると思うんですけど、外国人選手の、まあ、松坂世代の選手をね今回入れておりますので、エルドレッド選手を、まあ4番で起用していきたいなというふうに思います。さあそして、5番には小屋野選手でございます。いやなんといっても松坂選手と幼馴染という経歴もございますし、やっぱねこの選手は欠かせないかなというふうに思っております。そしてやっぱりチャンスに強いので、あチャンス書いてないけど、まあ、そういうイメージがあるので、なんかねできれば打点を取れたらなっていう、まあ、そういったイメージで5番に置きました。さあそして6番にはレフト竹原選手でございます。ちょっとね守備がね怖いところではあるんですけれども、やっぱパワーはありますからねこの選手で、アーティストを持っている、合格打法を持っている、意外とバッティングに関してはすごいいい能力を持った選手なので、結構バッティング面で期待をしたいなというふうに思っております。さあそして荻野選手ですね、こちら荻野選手ショートで使わせていただきます。バント3、すごいな、バント3っていう時代があったのね。まあパワーが C ということで、まあ、左キラーなんですけれどもね、まあ、できればショートを守れる選手として、しっかりと守っていただきたいなというふうに思います。さあそしてキャッチャーは実松選手ですね。やっぱり松坂世代といったら実松選手かなと思いましたので、はい、実松選手をキャッチャーで正捕手として、置きたいなというふうに思います。そしてセンターは工藤選手でございます。まあ、工藤選手なんといってもこの走力ですね、この走力と守備範囲の広さございますので、松坂世代のセンターとして頑張っていただきたいなというふうに思います。そしてじゃあエースとして送るのはもちろん松坂大輔です。はい、ちょっとね背番号はね悩んだんですけれども、18でいきたいなと思います。やっぱり18番じゃないかなと、皆さんそういう印象持たれてると思うので、はい、今回はですねこういった面々でいきたいと思います。
でサブのメンバーに関してはどうしようかな、どっかのタイミングで紹介できたらなと思うんですけれども、はい、まあ試合中に紹介できたらしようかな。はい、ということでですね、松坂世代の挑戦、最後の挑戦をお送りしていきたいなと思うんですけれども、いやーもうしくったわ、久々にしくったわ。なんか録画が途中で止まるというね、全部撮り終えてからそれに気づくというアクシデント。さあ、まあまあとりあえずねやっていきたいと思うんですけども、ちょっとね一回やって思ったのは難易度がかなりね緩かったです。はい、今回お任せにはしてるんですけれども、ちょっとねいかんせん難易度がね緩すぎたということがあるので、詳細設定の難しさから、そうっすね、強いマイナスぐらいは言ってもいいんじゃないかな。結構接戦だったんですけども、まあこれでギリ負けるぐらいかなと思うので、こっからお任せでスタートしていきたいなというふうに思います。さあ、でまあ紹介は多分ね、紹介の部分の動画が残ってると思うんで、このままいきたいと思います。OK、 さあやっていきましょう。開幕戦でございます。さあ、いやいいっすね、いいっすね、この絵面、まあ、この絵面本当にね、もう松坂世代しかいないですからね、松坂世代が全員並んでいると。いやー、さあそしてこちらですね、メヒアなんですけれども、メヒアはですね、ブランコ選手とのトレードで、オリックスに移籍しました。はい、この中ではオリックスで移籍いたしました。さあ、そしてエースは松坂大輔でございます。さあやってみましょう。エース松坂大輔でございます。さあ、1回ね、もう松坂投手振りしてるんで、なんとなくピッチングフォームは分かるんですけれども、結構ねクイックモーションがね癖があるので、まあクイックなんか、なんだろう、クイック丸とかだった気がするんで、結構ね、あのクイックになった時がね辛いです。はい、ギャップがすごいです。あ、いきなり外れる、いきなり外しちゃうのはちょっとね結構不安材料ですよ。 OK、 ストレートでしっかりとストライクを取っていく。ここでスライダーを投げておこう。すごい変なタイミングで投げるけど、 OK、 あんまね球種を見せたくないですね。はい、できればこのストレートで打ち取りたいところ。 OK、 そよぎ、俺最初そよぎのことを荻野って言ってる気がするけど、まあいいでしょう。さあ、足立選手でございます。あ、いいですね、ストレート伸びがある、伸びがありますね、ストレート。OK。これでアウトローのストレートちょっと外し気味で空振りが取れればベスト。あー、打たれた、ちょっと甘かったね。できればあれを見せてからスライダーを投げたかったんだけどな。いやー、ここで完全試合の夢絶たれるという糸井だ。そしてここからクイックモーションとの戦い、これがかなりきつい。いやー、マジ制球が定まらねえ。ど真ん中、危ねえ、超危なかった今。いやー、フォアボール、これは痛いっすね。さあ、メヒアでございます。あ、やばいやばいよ、工藤さん取れなかった、やばい、初回から2失点かよ、これはまずい。いやー、これはさすがにね難易度を上げただけありますね。やっぱり甘い球いくと打たれる。いやー、こうなってくるとストライクゾーンのゾーンで勝負しないとね、やっぱり。いいですね、縁で勝負できてる。さあ、スライダーエドレット、 OK、 これで2アウト。さあ、そして中地だ。いやー、この中地をね打ち取れないと厳しいですよ、かなり。あ、やばい、いやー、マジこのね失投が怖いマジで失投怖い。
OK。 ここからスライダー、直人さん取った、よく取った、ナイス直人さん、守備職人。いや素晴らしいプレーですよこれは本当に。いやー OK、 2失点で抑えました。なんとか、さすが松坂世代。さあそしてピッチャーは金子千尋でございます。いやーここ出塁したいですね。さあ1番森本一人でございます。うい、最初はね普通、難易度普通のピッチャーだったんで結構ね楽勝だったんですけれど、ど真ん中ばっかり投げてたんだけど、今回強いなんでパターンがだいぶ違うと思われる。さあ初球攻撃はできるだけ避けたいな。いやチェンジアップだったらね、カウントは取ってきますよね、もちろん。 OKOK、OK、いい当たり、ナイスヒット、いい当たりでしたね、よかったですよ今の流し打ちは。さあ男村田、村田修一でございます。3番バッターの村田修一、さあここはできればチャンスメイクしていきたいところ、まあ、一発でもねあの同点になりますから、ここはもう甘いコースしか狙わないですね。インコース縛っときましょうか。あ結構ちょっと甘いところ来たね、あの球打ちたかったな。コントロールがアバウトですね金子千尋。今のは手出してよかったな、もったいなかったかもしれない。あスプリット、うわもう完全にね相手の意図通りやられましたね。さあエルドレッド、まあ、ここでホームラン出ても同点ですからね、ここで一発打ちたいところ。結構インコースに来るイメージあるんだけど、さあ1球外してきたストレート、いや詰まったね、残念、スリーアウトチェンジでございます。いや点が取れなかったのは痛いな。なんとかこの後手の状況をねどうにかしたい。さあヘルマンですね、懐かしきヘルマン、西武で活躍した時期もございました。いやいい選手だった本当にヘルマンは。オッケー、ちょっとコントロールアバウトだけれどもいいですよ。さあ遊び球は必要ない、スライダー、うー捉えてきたね。さあクイックモーションの癖がねまだ残ってるわ。オッケー、見逃し三振、見逃し三振でございます。さあオッケー、スライダーで見逃し三振取れたの大きいね。さあここから立て直していきたいところ。さあストレート、オッケー打ち取った、そよぎ、オッケー俊太打ち取って、さあここ9番も打ち取りたいところ、山崎選手でございますね。中島選手と同級生だった山崎選手でございますね、オリックスに誘ったのもこの選手ですからね、はい、そのせいで中島選手は、そのせいでっていう言い方もひどいな、うん、この選手が誘ったおかげで、まあ、オリックスに行ったわけなんですけど、はいね、当時はショックでしたよ本当に。さあということでなんとか無失点に2イニングス目は抑えたというところでございます。さあ沖野じゃねえな、間違えた、小屋野だ。さあ小屋野で出塁したいところ、 OKOK、 フルカウントになったよ、フルカウントに。さあここしっかり見極めたい、ああ間に合わなかった、全然狙いのこと違ったわ。さあ竹原選手でございます、左投げ右打ちの竹原。さあこれはどうだ、ポテンヒットになった、 OK、いいですね、出塁ができました。さあそしてそよぎ選手でございます、スピードあふれるプレーが魅力の遊撃手、走塁盗塁センスに優れた
小柄な打撃一発ある、実あさあここ一発が欲しいところ、まあでもバントでもいいかもしれないね、ぶっちゃけプッシュバントを攻めてみる、もう一回行ってみるか、オッケープッシュバント、これはいけたんじゃないか、ヘルマンでしょ、内野安打、オッケー、いいですよいいですよ、さあここもうね、サネマスさんバント行きましょう、もう一回しっかりと送りたいところ、あーボール球投げてきますね、オッケーどうだ、あーいやこれはやってる、マジでこれやってるわ、もうちょっとね工藤でどうにかして打たないとやばいわ、結構ピンチになった瞬間ゾーンに投げなくなってきましたね、ボール球に結構投げているイメージ、今のもボールですね、オッケーオッケー、さあどうだ、これはヘルマンが取って一塁はアウト、いやピンチ生かせず、いやーサネマツのバント失敗はもったいなかったな、さあここもね0点に抑えて次の攻撃につなげたいところ、 OK、オッケー、アウトローいいですね、ここどうしよっかな、左バッターだからチェンジアップでもいいところ、さあセンター返しだ、いやーもったいないな、もうちょっと低めに投げるべきだったか、 OK 逆ついた、いいですね今の牽制逆つきはいいですよ、めちゃくちゃ嬉しいやつ、オッケーオッケー、いいよこれは見せ玉ですから、このスライダーが決まるための見せ玉、オッケー、そよぎナイス、いいプレーだ、いやー守備固いですよこの松坂世代、内野は守備固いです、いやいいカメラ目線だったね今、すげえカメラ目線だったね今、いいですねインロー、なんかすげえ鳴ったわっていうかすげえ音鳴ったわ今、さあそしてこれインコースに外れるスライダー詰まらせてそよぎ取ってスリーアウト、いいですねいいですよ、0点に抑えている、さあひちょりさんでございます、さあ1番バッターから始まる高田純、オッケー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 、インコース来ても対応できるよまだ、あやばい今の低めだったな、見逃してよかったボール、内野安打にはならないか、もったいなかったな、さあどうだこの引っ張り打ちはショートゴロ、うん残念、いやー捉えきれなかったな今、もったいねえ、すげえもったいなかった今ショートゴロ、さあ先ほどタイムリーヒットを打たれているメヒア、いやーメヒア4番にさせるんじゃなかったなマジで、一応ね、選手のバランスとかも取りつつ、オーダーもね、こちらで決めました、敵のオーダーも、なんで俺好みのオーダーにはなっているんですが、いやオリックスの4番メヒアって結構ショッキングだよね、でもいやー見逃し、見逃される、これは痛いですね、インコース、いやインコース攻めた結果これか、もったいねえな、さあノーアウトで中島博之、やばい、うーおー、あー今死んだかと思った、マジで今マジで死んだかと思った、オッケーオッケーオッケー、アウトロー、うんきついね、カットボールでどうだ、振ってくれない、フルカウント、チェンジアップ、捉えてきた、さあ外野竹原からの返球、なんとかホームまでは行かせなかったが、ノーアウト満塁、
そしてメヒアか、メヒアじゃない、間違えた、ヘルマンだ、全然違うわ。いやーこれきついな、ヘルマンか、カーブかな、オッケー、シュートで詰まらせるのも怖いしね。でも行くか、オッケーオッケーオッケー。さあそして高めのストレート、1球放ってインコーススライダー、これはファールボール。ならインコースをチェンジアップ、オッケーオッケーオッケー、インコース見せておいて決め球、アウトローのストレート、かっちょいい、かっちょいい、空振り三振は熱いね。さあ俊太です、また満塁持ちが2人続くっていうのもなかなか酷。オッケーオッケーオッケー、チェンジアップ見せてストレート、さあ詰まったけれどもオッケー、これはファウル、ちょっとヒヤッとした。さあスライダー、オッケー、もう一球続けようか、スライダー、さあでこうなったらアウトロー、さあエルドレッドホーム返球アウト、オッケーオッケー、ナイス、いやーこれは助かりましたね、助かりました、これは本当に。いやよくで、肩を強いですからね、外野手ですからエルドレッドも言っても。 OK、 これでまだ点は入っていない。さあノーアウト満塁がツーアウト満塁、バッター山崎、キャッチャーだからな、ここをしっかり抑えたところ、高めストレート、こういう時は強気に行こう。もう一球、あー逆切ったうわー、減ったっかって、減ったっかって、いやー逆切った上にね、インハイのストレートを結構ね、あのベストピッチとかけ離れていた。いやー、さあさあさあ、ひちょりさん、ひちょりさーん、絶望だ、ここまで来たら絶望だ、もう、うわー最悪、エース松坂6失点、これは痛いわ、エース松坂で6失点は痛いわ。そよぎ投げていやー最後のあのライトのプレーはいらなかった、マジで、あそこは飛び込まなきゃいけなかったね、久々すぎてわからなかった、取れると思ってたもん。うーん、捉えたけれども三振には終わらなかったけれども、これは無理がある。 OK、 これライナーかい、捉えたのに。さあ竹原、先ほどヒットを打っている竹原でございます。さあアウトハイ、これどうだ、ポテンヒットにはなった、オッケー、またポテンヒットになる、竹原持ってるね。さあそよぎ続きたいところ、先ほどはプッシュバントでしたね、ただそれでいうとサードは結構低めというか深めだよ。もう一回いく、さあどうだ、いやちょっとね切りすぎたね、もったいないわ、ここはもう真面目に言うと。さあインコースを警戒しつつ、うい危ない、低めのボールだったけど、思いっきりボール球だったけど、 OK、 ストレートどうだ、これはセンター前、 OKOK、 いい当たりでは決してないけれども、いいですよ、また2人続いた。さあそして実松、先ほどはバント失敗、もうここは打つしかないですからね、選択肢として。さあ捉えるだけですよ実松、意外と実松はでもタイミング取りやすいんだよ。
さあサードヘルマン、いい守備だ。残念、チャンス生かせず。いやもったいないな、もう6失点してますからね。点は取りたかったところ。さあでさすがにね5イニングは行ってもらいましょう。多分コーチもピッチャー変えろっていう指示だとは思うんですけれど、ここはね5イニングまで行ってもらわないと。やっぱり松坂世代そんないないですから、選手が。でましてはみんな年齢高いんで回復が見込めない。危ない、エルドレッド、いいですね、いい反応ですよ。 OK、 これでフォークはもう手が出ないでしょう。インコース行こう。そして OK、 三振、これは完璧ですね。だいぶ球数は要しましたけど、さあ結構インコースに張っているイメージ。さあスライダーを投げてみましょう。捉えた、 OK、 打ち取った当たり、エドレッドがファースト入って3アウトでございます。さあもうここで松崎さんはお役ごめんお役ごめんというかもうね6失点ですからね、ちょっとこの後見込めないです正直。そうだな、誰行こっかな、久保さん行こっか、戻しちゃった。さあこれ捉えた、 OK、 センター前ヒットでございます。いいですね、打ててるよ打ててる。さあそして森本一緒に、ここはぜひとも出塁したいところ。この場面で盗塁はないでしょ、6失点だもん。そんなギャンブルする必要ないよ、投げなさいよ早く。弾いた、 OK、 これは進むでしょ普通に。 OKOK、 これで一気にチャンスになりましたね。さあここをものにしたいところ。ああスプリット、ボール球が多いね。ああスプリット、いやこれ捉えられないのきついな。さあ直須さん、もうここはね逆方向しかないですよ、やっぱり逆方向しかないです。オッケー、いいよ、ただこれ際どいけど、オッケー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 、いいですね、チャンスメイク、1、3塁です。さあ男村田修一、一発が欲しいところ。インコース張りましょうか。さあ打ち上げた、ただこれはいいんじゃないか。さあタッチアップ、ちょっと遅れたが、オッケーオッケー、余裕。さあ1点なんとか返しましたよこれ。さあ1点返した。さあそしてバッターエルドレッド、さあここから巻き返しを図りたい。あーショートライナー、いやー今のは捉えきれなかったな、普通に捉えきれてなかったわ。さあそしてここでピッチャー交代、久保さんですね。今メキシカンリーグでプレーされてるんでしたっけね、久保投手でございます。いやいいですね、このスラッとした立ち振る舞い。久保投手もいいピッチャーでしたからね、本当に残念ながらツーシームは持ってないですね。まだツーシームブームが来る前の時代なんで、やっぱねツーシーム持ってる選手少ないですね。よいしょ、シュートを見せていかないとね、やっぱり。で低めに集めたいところ、カットボール、 OK、 で外れたボール、ど真ん中に行ってしまった。そしてまた 逆を切った。いやーもう本当に守備が下手くそすぎるわ、まあ、シュート OK、 これは打ち取った当たり、セカンドんで一塁送球ゲッツ、 OK、 OKOK、 いいですね。さあアウトコースのスライダー、そして芯を外したいところではあるんですけれども、ここは落ち着いてアウトロードストレート、そしてこの後に同じコースにシュート、
捉えましたね。まあ、ここフォークでいいんじゃないかな。うん、OK 三振。ここは単純でしたね、やっぱり単純だったわ。さあ小屋の H 出塁をしたいところですね。あー、これは打ち上げたね、完全にもったいない。さあ竹原、今日猛打賞を狙えそうな竹原でございます。竹原も意外とタイミングは合うんだよね。オッケー、猛打賞だ。いい流し打ちだ。さあここはもうダイソー送りましょうか。ダイソー外野手で速い選手がいなかった。他に速い選手がいなかった。いや、選手層の薄さがちょっと見えますね、これは。どうしても外野5人しかいないですからね、合計で。うち1人今2軍にいますから難しいところ。そよぎが追い込まれた。さあこれどうだ、ゲッツーになるのかならないのか、どっちなんだい。ゲッツーだ。さあ久保さん9球なんでもう1イニングいってもらいましょう。さあシュートでゴロを打たせたいところ。でカットボール、オッケー。芯は外してはないけど、捉えられてはいるけど、オッケー。アウトローのシュート、いいですね。これは芯外したけど、飛んだところが悪かった。いやー、完全に飛んだところが悪かったですね。さあここはアウトロー。あ、やばい、逆切った、逆切った。やっちゃった、痛いよこれはね、痛いですよ。ポテンヒットの逆切りはね、あのマジでご法度。いやー、これピンチですね。これはねかなり厳しいですよ。カブ、危ねえ、ど真ん中、タイミング外してたからよかったけど、ど真ん中だったわ。さあフォーク、いや捉えられている。さあバックホーム、セーフ。いやー、もったいない、7対1になってしまった。そしてメヒアだ、インハイ、オッケー。これでアウトコースのフォーク、もう1球続けていいでしょう、もう1球続けていいでしょう、オッケー。ホームランを狙っている振り方だったぞ今、完全に。さあ D 岡田、ここはインコースの意識をさせたいところ。インコースへの意識を持たせて、そうだな、得意のフォークもインコースに投げてみよう。 OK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 、 いいですよ。インハイ、さあここでアウトコースのスライダー、外れた。いや、見逃し三振を取りたかったところ。いや、もうそりゃ合わせるわな、そりゃ合わせられるよな。いや、投げる球ねえな。アウトローのストレート、あー、逆切った。もうやっちゃいかん、もうやっちゃいかん、本当にまた満塁のピンチだ。これはいかんぞ。いやー、ストレート外れるね、外れるね。カブで持ってフォーク、アウトローのスライダー、外れた。ダメだこりゃ。ピッチャー答え、長田さん行ってくれ、長田さん言ってくれ。もうこれはもう安定感のある長田しか信頼ができないもん。オッケー。さあヘールマンですね、ここを打ち取んないとまずいよ。オッケー、スリーアウト。いやー、これもったいないな、この後半の2点はマジでいらない。
マジでいらない点ですね。いやーもったいないしすぎるわ。さあもうここキャッチャー行きましょう。代打、さあ代打上本です。リングにイーダズは走る。あー残念。いやーこれはバカクソクソバカバッティングですね。本当にこんなんで実況やっていけるのか、本当にマジで無理だと思うな。これコテコテに編集しないと無理だぞこれ。いやこんなお通夜状態の動画お届けできるのか、本当にこんなノーカットで。ノーカットでは編集しねえだろうけど多分。さあ長田投手そのまま行ってもらいましょう。エドレット、また俺今ハンドルは逆に切ってたけど、ハンドルじゃねえわコントローラー。駆動駆動駆動、オッケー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 、打ち取ってはいた。さあちょっとね長田が今日はちょっと調子良くない、調子良くないっていうか合わないね。俺が合わせていかないと。ああ、ライト森本一緒に取ってスリーアウト。さあ7点差さあ7点差ですからね、ちょっとここはどうにかしていきたい。いやもう打つのやめるか、もうなんか打つのやめるか、もうそのレベルだわ。もう本当に打つのやめるかどうかの瀬戸際やめよう、もう打つのやめよう。もうこれは目に見えた、打った方がやば悪いわこれ。打たずに終わろう。無理だわ、打たないで勝つ方法を見出さないとな。どうやったら打たないで勝てるかな。いやーもうこれね8失点はねきついっすよマジで。かなり難しいよ本当に。いやこんだけね点差開いてんだから、そろそろねストレートだけにしてほしいよね。相手チームをストレートだけ投げるような設定にしてほしいよね。 OK、 フォークボール三振、はい OK、 逆ついたよ。でフォーク三振、長田がノリに乗っている。振ってこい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 。なんで全部外れるんだよなんで全部外れるんだよ。いやさすがに30球はきついか。あ、オッケー、ライト森本一人取ってスリーアウト。さあこれでね最後の攻撃になるんですけれどもね、サヨナラ勝ちを目指しましょう。もうここはねサヨナラしかないですから、もう勝ちパターンとしては。気がついたらもうね100球切ってましたね。金子千尋完投ペース、原拓也がまだいるぞ。さあ猛打賞の竹原、この竹原の頑張りをどうにかしなければいけない。いやだって開幕戦で猛打賞でしょ、相当なもんでしょう。よいしょ、どうだ、捉えたけれどもセンターこちら向き、残念ながら10割キーパーできずと。さあ最後ツーアウトになりましたよ。ここはどうする、そよぎそよぎどうする、打つしかないか。あ、詰まったけれどもこれは OK、 ポテンヒットになりました。 OK 出塁。さあ上本だ、キャッチャー上本、バッティングで見せたいところ。
あのダルビッシュからホームランを打った男、いやこれはねダメだよ、これじゃ実況取れねえわ。いやー最後の挑戦第1話で終了か。ああ無理だわ、これ以上の精神力は持てねえ。今日はここまで。